今回は、女流名人戦の、3番勝負の第1局をやりたいと思います。黒番が八代久美子六段で、白番が藤沢、女流名人ですね。はい、じゃあそれではお願いします。黒番が八代久美子六段です。この形は、流行りと言いますか、そうですね、最近はこれが多いですよね。今まではこういう手が多かったでしょうかね。こういう手とか、普通にしたハンデとか。一例ですが、こういう感じで、これは意外と黒もあんまり好きじゃない人が多いかもしれませんね。この影とここの締まりが見合いになってしまいまして、ちょっと黒面白くない布石かもしれません。なので最近はなんかこうやっ、まあこの配置ではですね、変わることが多いですかね。変化することが。ここはいろいろありましてね。わかりやすく打つなら、こうやって、こういう変化はありますね。これも当然一局で、これもわかりやすいかなと思います。実戦は、激しめの程度言いますかね。そうですね。押し、すいません。押しで、出てますね。すいませんね。これどうやって消すんだ。こういうとこ戻るのもありますね。で、挟むような展開になるんでしょうかね。押し打ってから戻るのもありますね。こうやって2間開きますと、これでも曲げ、あの切りがあったり、曲げとかでしょうかね。実戦は、こうしたんですね。ちょっと押しが珍しいのかな。切りが入るとちょっと嫌な形なんですよね。なので、曲げれば普通なんでしょうけど、こう挟まれてしまいますと、伸びが来た分だけちょっと逃げにくい意味があるので、押した以上はこっち打つ作戦でしょうか。ただこう3目が切り離されてしまいまして、ちょっと僕は黒つらいような感じがしましたね。そうですね。曲げではつなぎ右手を置いても別に不満はなかったと思います。黒助けるしかないですけどね。これ2回嫌でしたかね。実戦は捨てる打ち方ですね。柔軟な発想でした。この絞りを決めていいかどうかは結構微妙な気がしますけどね。
この形が喜べる、まあ、黒、白はあんまり喜べる姿でもないので、まあ、決めない方がなんとなく筋が明るい気がするんですけどね。取ってくれたらね、一手かけてくれたということで満足できますので、これは絞りは決める必要あったかどうか。もう絞り決めた以上、ここ継げない形になってるんですね、白。形が悪いので。かけてった手はちょっと意外ですね。ここに厚みがあるので、かけてってもあんまり黒地、ここに地を作ることは期待できないんですね。まあ、なので、まあ、こう割り打ちぐらいのような手を打てば、普通かと思います。まあ、白もどっちから詰めていいか難しいと思うんですよね。どっち打っても、まあ、二間に開きまして。こちらの方が碁が、まあ、こういう打ち込みには、こう、付け二段がありますのでね、いつでもさばけるので、そんなに心配ないと思いますし、僕だったら割り打ちを考えたいですね。決めちゃいましたね。ここは、普通は、こう、出切ってから、で、切りを決めてからこう伸びるんですけどね。まあ、もし引くとかですとね、単に継がれるよりいいんですね。ここの削、あの、こういう利きが残りますので。だから、まあ、これが普通の手順なんですが、実戦は単に伸びましたね。まあ、こっち打つ、黒ね、こっち打つのもあったんでしょうけど、まあね、ちょっと聞いてくれるかもしれないから、ちょっと打ちたくなる気持ちは分かりますよね。実戦は聞いてもらえなかったですよね。まあ、ここで、まあ、本当は、まあ、こんなもんかもしれないんですよね、黒は。立場的には。白石が、白が強いところですので、まあ、こうやって根拠を、まあ、取っておくと。まあ、一応、まだ挟み付けがありますのでね、白も、まあ、守るんでしたら、黒もね、こちらの、とかね、展開できますよね。例えば、こうやって、このまま取っちゃえば、まあまあ大きな地になりますし、まあどっちからかかるか難しいですけどね。まあこんなやって妥協するぐらいかもしれないんですけどね。まあそれだと自信がなかったでしょうかね。つなぎで、まあぶつかりならまあ、この時に、まあ、竹歩でしょうかね。こういう方が、まあ、頭を出しつつ、ちょっと、眼形ができそうな気も、難しいですけど、ぶつかりもあった図かなとは思います。飛びはこう桂馬されまして、あんまり良くないという、こっちが白地になっちゃうのでね。まあ、両者の感想を見ますと、65手目、この手でですね、3通りぐらい考えてるうちに一番悪い手を打ってしまったと。この手が。
みたいですね。じゃあ、まあ、これを考えてたんでしょうね。もう一通りっていう手だと、これかぶつかりしか普通は考えないんですが、まあ、もう一通りということは、じゃあ、ツケとかでしょうかね。そうですね、ここでちょっと、黒は悪くなったと言いますか、ちょっと打ちにくくしたかもしれませんよね。これ帽子からいったのが、なかなかでしょうか。出切りも、キレが良くて、いいですね。103の伸び、もうちょっとですね。まあ、ここぶつかった手なんですが、こう出た手なんですが、これも、そうですね、ちょっと不思議な手なんですけど、まあ、様子見たんですね。こうやって、なんか受け、まあ、単純な話、ちょっとここをすぐ突入したいんですけど、なんかここら辺が全部効いてるんですね。ここを突かれるとあれなので、まあそれをここで打っといて、ここに入りやすくしてる意味がありますね。ここでは、でまあどうするんですかとちょっと様子を見たんですが、これを利かして、取ったんですね。まあ、取った手では、まあ、なんかこっち受けておけば、普通かなと思いましたね。これで勝ってれば、非常にわかりやすいかなと、思いました。多分、伸びっていうのは、ここでしょうね。まあ、社六段も、まあ、ここはやっぱり伸びで勝負するしかなかったと、言われていますね。こうやってこうやりましてね。まあ、これで取られたらしょうがないという感じでしょうか。せっかくここをね、こうやって保険を、ここに利きをなくしてね、打ってましたので、ちょっと強く打ちたいところでしたかね。実戦はこう、ちょっと妥協と言いますか、こっちつながりを優先した手なんですが、しっかりこう打たれてしまいましてね。そうですね、あとここ、桂馬利かされる前に、覗きたかったかなと僕は思いましたね。まあ取ってくれたらそれだけで利かして、まあそれからでもこう打っておけば、こういう抜きにはこうやってまだここ目があるわけじゃありませんので、もうついでにこう打っちゃいましてね。なんかここら辺打つ手も、これは地を囲う手ですけどね。だから、打ちと打ったら、これさ、7と打たれましたらね、結構嫌ですよね。1だけ打っておいても、白、取らないのも、ね、抜きが効きまして気持ち悪いですからね。こうやって、ここに、この石を寄り付いておけば、まだチャンスがあったんかなと、個人的には思いましたね。まあ、実戦はここに桂馬されまして、その後はやっぱり白が手堅く、チャンスはなかったかなと、思いましたね。じゃあこの碁はこんな感じで終わりにしたいと思います。失礼します。